こんにちは。はじめまして、これから私の自己紹介をさせていただきます。私の名前はラケンウェンと申します。ケンと呼んでください。今23歳で独身です。家族は5人います。父と母と妹と弟と私です。出身は夜会です。今、ヤンゴンに友達と一緒に住んでいます。日本語のレベルは JFD、N4 レベルを合格しました。今は N3 レベルを続けて勉強しています。私の趣味は歌を聴くと料理を作ることです。私の少々は何がする前は6考えることと仕事に集中することです。聞いてくれてどうもありがとうございました。一生懸命仕事をしますのでよろしくお願いいたします。